ぱ気に入らんみたいだよね。ゴリラないや。見てゴリラがあんな上でむしゃむしゃなんか食べて、すごい動いてるほら上見える？ねえ行こうママ次。飼育員さんがめっちゃここの右の脇書いてるわ。よりさ年齢差えぐい。子供レベルの女の子さ。ほんさ。見応えあるな。こういう喜んでる。猫そこ入ったらあかん。猫こっち。あ、うもうもしてる。ちっちゃ。かわいい。見えるニコ。見えへんな。見えた？ほらあそこ。すごいしてる。
ちゃいのね。感染症対策への皆様のご理解ご協力をお願いいたします。キングコングの映画も生まれるわ。子供にはその魅力は分かる。京都市動物園からお知らせいたします。本日はご来園ありがとうございます。
行こうか。まだまだ見して。いや、かわいい。あ、かわいい。あれ。めっちゃ面白い。面白い。なんか人の顔見た。すごい。めっちゃちっちゃい。シュッとシュッとしてるな。のぼし動物園からお知らせいたします。本日はご来園ありがとうございます。ご来園中のお客様にお願い申し上げます。のぼし動物園では新型コロナウイルスの感染拡大を防止するため、熱中症に注意しながらのマスクの着用や手洗い、お客様同士が徐々に滞留しないよう適切な距離を保った観覧をお願いいたします。マスクを着用されていない場合に咳やくしゃみをする際はパパうんこやってるから知ってる。
まあ、待って待って。